どうも、エルザレットです。それではコントロールやっていきましょう。さあ、こっからは。Okay, so what happens again if that thing blows up? トレンチだね。Explosion. Too much. Director's duty. まあ爆発しないように何かしらしないといけないって感じなんだけど、とりあえず対策は見つけないとね。さあエレベーターを降りて、敵は出ないが資料だね。さあ資料ゲットのとりあえず邪魔だったら吹っ飛ばすっていうのはありかもしれないな。さあこっちを開けての NSC 発電所と、こっちは関係ないか。 Hey! Hey! Are you new? Go talk with Chief Arish in the security booth. He's in charge here. その銃くれませんか？これいいな。さっきこんな銃見たことないんだけど、グレネード系かな。いいな、グレネード系使えるようになるのかな。はいはい。あれ、アリッシュチーフ、あれか、4人のうちの1人か。We're on the same side. My name is Jesse Faden.I'm here to perform the directorial override to get the lockdown lifted. Yeah, yeah, Chief Arish, FBC Security. I'm just... Oh, hang on, you're the new director. It's a pleasure, ma'am. Let's skip the formalities, please. Right. Faden, ma'am. Look, as you can probably tell, it's a bit of a shit show down here. We've been holding our ground, but whatever's gotten into our buddies has them wrecking the coolant pumps and the power converters. The NSC keeps overheating, and...My crews keep getting shot before they have a chance to make any repairs. NSC? Oh, sorry. Bureau jargon. It's what we call the power plant. You know, the big rumbling metal thing? Salvador, head of security, asked me to protect it in case of an attack. See, what's inside is dangerous. Dr. Darling seemed to know it would be a target. Darling? He's here? No, it came down a few days ago, before everything went to hell. He was out of it. Smelled like a bar mat.He was ranting about vulnerabilities and how he only had one large-scale HRA, but that he needed it somewhere else. Still, at least he gave us these personal HRAs before he left. Hey, did I mention that he was tearing his clothes off? Crazy dude. Darling knew the hiss was coming. Listen, I love playing 20 questions as much as the next guy, but we have got to get the water and electrical systems repaired before this baby blows. I'll have my guys unlock the doors out of here for you. I'll take care of it.You stay and keep the hiss away from the plant if you can. The hiss? That's what we're calling him? Well, that's catchy. Oh, listen, the radios aren't working, so if you find my boss Salvador out there, could you please ask him what the plan is? I'm sure he will have one by now. I'll keep an eye out for him. He sure has a lot of faith in his boss. Try to stay alive. いや、最後のセリフ、死なないでねっていきなり言うのもね。さて、あと何か話があるのかな？When the converters and coolant pumps are working again, 変換器と冷却ポンプが稼働し始めたら温度を下げると。What do you know about the service weapon? Not much. That thing is director only. Salvador told me about the time he saw Trench use it. Sounds like that gun can do some serious damage. Yeah, I did see pictures of it once though, and it looks different to that thing you're carrying. へえ、違う銃なんだ。Is new a good thing?Given the circumstances, I'd say new is our best bet. ちょっと違うんだね。Right. You got a lockdown to lift. じゃあその新型の銃っていうのもどっかで出てくるんだ。新型、僕のが新型か。でも見た目が違うんだったら、あっちの能力もちょっと知りたいよね。お宝。やっぱあるね、こういうところね。フルショルド、ああ武器の方か。バークポイントはないのかな、この辺り。
力はあっかない。お、宝物かあるじゃん。さあシェルターにはちゃんとアイテムあったね。いいな、この今思えばこの宝箱開けるときに超能力使ってるけど欲しいな。特にはなし、上だね。そしたらあったさあコントロールポイント。ボードはクリアしたからこれと、あとどうしよっかな、貫通ちょろい、ちょろくなさそうだな。武器の講習はヘッドショットだね。これちょっとやってみよう。さあ戻ってまいりました。エラーがね、近接等客上げとか、ヘルスどっちかな。キルゴね、大量に出てきたらっていう感じはするけどね。ちょっと探索しながら、マジで出てくんの？え、しかもちょっと待った、なんか違う、なんか形が違う、なんかやべえの来たぞ。ちょっと待った、やべえ、爆発すんじゃん。マジか。マジ。おお。気持ち悪い。やべえやろ。ちょっと待った。いや。おお、なんで重なってんの？いや、最後のおかしいやろ。いや、また出てきたね。はい、ショットガン。来ないでください。はい、あー、よし。しょ。で、ここ。いやー、気持ち悪い。うーわ、マジか。めっちゃ気持ち悪いじゃん。マジか。ちょっと待って。なんか動揺が激しいぞ。いや、てか、人ってあれやね。なんかちょっと、なんかおかしいなって思ったら、笑い出すんだよね。だから乗るなって。乗るな。重ねるな。そういうのはいらん。いやー、マジで、ちょっと心臓に悪い。こっちか。いや、マジびっくりした。ちょっと待った。あれはどう行くんだ？ああ、さっきのところか、やっぱ。マジで？さっきってか前回までの敵めっちゃちょろいじゃん。人型一番安全やん。
マジか。あーめっちゃ心臓痛え。久しぶりにゲームして心臓痛え。あーびっくりした。いやいやいや、ここを通って左行って後ろ通っていく感じか。怖えなマジで。うわしかもあっけえしさ。あーマジで開けて開けて、よしよし。あー気持ち悪かったわ。当たんねえのかよ、こっから。あれ入ったらボス戦っぽいな。いや、え、電源を切るんだ。部品を入れ替えろ、部品を入れ替えろ。あ、はいはいはい、こういうことね。ドーン。いや部品の入れ替え買った。いやがっつりライフ乗ってるね。トントントン、そのまま。あ、来るよね。多分前からしか来ないと思うから。やべえ、足音やべえな。後ろいねえよな、いきなり。よしよし。いやーマジ、おーできたね。そのマシンガンいいな。ヘッドショット。ヘッドショットじゃなかったか今。痛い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 。危ない危ない。まあやっぱ強えなショットガン。痛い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 。しゃがんで。ああしかも武装し始めたね敵も。やべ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 。なまた出てる出てる。止まったな。あ、違う違う違う、危ない。お、物理一発いけるか。おい、よし。危ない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 。いやー怖えー。物理縛りじゃないんだけどな。あ、やべ、なんか浮いてる。まあ、こっからさ、だよね。よし。問題は中に入ってからだよな。増えないよね。増えないでくれよ、むしろ。浄化すればいいのかな。あったあったあった。マジで心臓に悪い。さあ、きれいに浄化と。まあ、浄化すると構造も変わるからね。いや怖かった。いやーそっか、オカルト系やろうと思ってたけど、やっぱホラーも混ぜてかったか。ん？ああぐるって回ってきた感じか。ああはいはい。その前に、そうだね、あそこに行こう。空調に行って、いやー心臓悪い。いやー久しぶりにああいう風にびっくりしたけど、ツーブロの音じゃさんが心臓痛えって言ってたんで、よくわかるわこれ、マジ痛え。ちょっとね気になるところ一つあってね、
気になるところっていうかね、行かないといけないところが一箇所あるんだよね。ここよ、ここ。よし。まあ見てたらね、何が起きたか分かると思うんだけどね。降りよう。あーねー、いろいろあってね、実はあそこも一回体験済みなんですよ。いやー、なんでね、ここはね、ちょっとね、先来とけばよかったな。さあ、馬の力をくれ。さあ、パワーを。いやーマジ今日なんか変な夢見そう、マジで超気持ち悪かったな。もう全然鳥肌引かねえよ。入った。ほいっと、回避能力ですね。馬の象徴、まあ、飛躍か。飛躍っていう意味では確かに馬で回避っていうのはそう洒落てるね、考え方がね。あ、これダメか。なんかね、変にこうね、なんで馬なんだろうとか考えてしまうとさ、ちょっとね、いい癖なのか悪い癖なのか分かんない。やっぱ馬ね、成長飛躍とかね、そういった意味では素晴らしい。あ、痛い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 、逃げます。いや打ちすぎやろお前ら。さあメリーチェイス。いいねこれ。さあ光に向かって行こう。いやーでもこの落ちるっていう感覚で言うとさ、やっぱね、あの夢で階段落ちるやつあるじゃん。あの感覚だよね、この落ちるってね。なかなかさ、なかなか辛い。マジね、収録外の時に体験してるからね。いやーやばいな、ビビらせに来てるな、ゲーム側が。いやそういうゲームとは聞いてなかったけどな。僕が知ってる PV ではこんな感じじゃなかったんだけどな。さあ上へ参ります。下やった。それはね、下から来てないから下やわね。さあさあさあ、今回全てが絡まってるね。もう怖え、あそこ行きたくね。どうせまた出てくるっちゃろうな。ちょっと回復だけしよっかな。お、能力も上がった。てる。どうしよっかな。近接、そっか、上げてたから倒せてたのか。エネルギー、ヘルスを上げて、エネルギーも上げとけばよかったかな。グリップもそのうち上げたいね。経験値もここで使おう一回。ヘッドショットがあと1回。あ、そっか。なるほどね。リボルバーじゃなかったから、もらえなかったわけね。さあ、ちょっと外回り。いるね。やべえのいるな。あれで、ちょっかい出すか。ちょっかい出すの悩むな。さっきのね、変な記憶が呼び覚まされるからな。あーでも経験値欲しい。おお違う、普通の人だ。よしよし。だったらよし、爆発。
ください。頭、よし。おお、目の前いるじゃん。結構飛ぶのね、敵ね。よし、ください、頭を。よしよし。おお、爆発爆発。いや、いきなりさ、上はあかんって。上取ってくるの痛んかい、そこ。さあ、倒されるし、倒されずに50も行きそうやね。やばいやばい、動揺がカミカミになってきちゃう。やべえな。動揺するとね、髪が半端ないからね。いや、気をつけんと。あ、こっちは関係なさそうなので、一旦、あ、でもなんかお宝っぽいな。いやー、なんかでも、うん、やめちゃおこう。後にしよう。後で行きそうな気がする。あれやな、配信外で、ちょっと探索系をしよっかな。考えよう。じゃないとね、結構楽しめてるんでね、このゲーム。はあ、マジで心臓痛い。今日心臓痛いしか言ってないね。右行ってぐるーっと回って、あの、さっき通ってきた、あれか、あそこが正解なんだ。あの、地下に入っていく感じのところがね。であれば、こう行って、こう行って、右側がなんか、ラジオだね。ここは後っぽいな、なんか雰囲気的にも。爆発する前に止めるための。あー、なんかそんな気がしてきた。ボス戦っぽい。うん、そんな感じがするね。ここはボス戦用だな。あまりにもちょっと爆発物が多すぎる。てか爆発してくださいって言わんばかりの感じじゃん。よし、じゃあ、あの通路をね、通っていこうか。いやー、なんで狭いところに行くかな。絶対出てくるやつやん、こんな狭いの。アイテムは隠しはないね。こういう時は一発で仕留めれるようにね。Just hold together a little longer。そうそう、我慢してくださいね。こういうところにさ、なんかこう売ったらアイテムもらえるみたいなやつが出てきたけど、マジか、意外と当たんない。当たんない、俺が下手なだけだ。ヘッドショットはまだか。よいしょ。あ、本当はね、ここで刀脚打てば。よし、あと一人。どこだ、どこだ。上か、いや下か。いきなり下から打ってくるか。ってことは、ここ上がってきそうな。おお、後ろか。どっから来たっけに。あ、はい、よし、これでヘッドショットにこだわらなくてもいい。いやーね、どうしても綺麗に終わらせたいんだよね。やっぱゾンビっぽいな、パッと見に。回避行動忘れるね。これちなみにスイッチっていうのかな、これはね。
帰れるんでね、これもちょっとね慣れていくと壁の使い方が。さあ冷却ポンプ来た、どうしよっかな、もうちょいもうちょい頑張ろう、もうちょい壊れてきてやばい。If the plant goes poof, we can throw the spoon in the cold. さて、マップ見る限りは何かあるってわけではない。ちょっとアイテム探す感じかな、まず。でもそんな簡単にね、アイテムが見つかるわけはないと思うんだけど、なんかスプーンがなん、あ、これかな。これを。やべえ音するな、これ。どこだどこだ、わざわざこれ、まあこっちではない、この近くあたりあるんじゃね。これ投げたら壊れそうな気がして怖いんだよな。いやでもマジこのね、物持って運ぶ感じとかさ、グラビティレーズだよね。この16操れるって超いいよね。あれどこだ、あれいっぱいあるな。ん、あーなんか見てはいけないものを見てしまった感じやな。とりあえず反対側に行って、あーそこにぶち込む感じね。その前に、まず差し込んでからっていう話ですか。やっぱ来るよね。あ、めっちゃ。で、基本的に刀脚うまく使えば。やめてくれ、お前はやめてくれあー気持ち悪い、もう雲系とかさ、動かないで、よし。いやーマジさ、雲系というかさ、ああいうね本数が多いとマジ苦手なのよね。下か、君はね、いやーマジか、あの下に降りるのなかなかやな。おとなしく当たれ、よし、あと一体は下。下に行ったか、いやでもなんかまだ音楽がそれっぽいんだよな。不安定な問題と、いやマジ不安定すぎる。いやある意味この人たち回復アイテムかな、でも落ちてこないしな。あと動力源がもう一つありそうな気がするんだけど、あった。Shit. What now? パイプに詰まっているもの。どういうこと？He got him caught with his hand in the fist trap. 始末しろ。なんかいるのかこの先。ラジオはどこでも流れるな。いや絶対、気持ち悪い。気持ち悪いよ。
あー気持ち悪い。もうバイオハザードみてえじゃん。いや街ひどいな。あ、しかもこれ、びっくりしょー。うえマジ気持ち悪い。特に攻撃できるわけではないから、あ、このための回避ね。これ一気に出し行ったらやられるパターンやな。お、結構ゲーム厳しめなのですね。反対側に行ってたね。あ、いや、OK か。OK ではないです。さあ、押し込んでいって、これで道がちょっとつながったか？いや、後ろから見たくなかったな。いやー、火炎瓶とか投げたいね。できることなら火炎瓶が欲しい。あ、そうだ。このゲーム、グレネードまだ出てきてない。自分のために。敵を投げてくるけどな。投脚でグレネードって一番大事じゃん。ちょっと飲みすぎたのかな前の日ね。あね、そう、あの入ってもらって、あのすっきりね、すっきりしてもらいましょうかね。はいはい。下に行くか。そう、なんかぐるって回った感じか。あ、宝。あ、そうだね。宝があるってことは、一周してきたね。はあ、次、よし。ん？いや、詰まってたのを対処したからもうこれでいいのか。そんな感じだね。よし、戻ろう。ん？いや、なんか言えなかった。さあさあ、急げで、トーンと。さあ、あと一箇所か。こことそこと、あとそれか。どうすんの？あ、普通に差し込めたんだね。はい。うん、つまりは終わったが、お前は来なくていい。よし。ちょっと待った。ちょいっと待った。あー、しかもこっち逃げれない。とりあえず。とりあえず視界がいい感じ。上は本当取りたいんだけどな。いましたね。ちょっと離れて。危な。うんにゃ。あ、やっぱダメか。上だ。で、左側なんか奥赤いのいたね。気のせいかな。気のせいであってほしいか。おい。あー、てかあのまま回避できんのか。慣れてしまえばだいぶいいね。
おい、お土産。おい。今のは倒した。バッジ、赤いのやべえな。いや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 。おー、ちょっと待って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 乗ってたんだ。マジか。しかも待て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 、それちょっと卑怯じゃないか、武器的に。ちょっと待った、詰まって詰まって、あ、マジか。張りは辛いな。ボス戦か。当てないとなかなか辛いな。あ、でも繰り返してしまえばそんなに、あ、シールドが復活したらやべえなと思ったけど、やべやべ、マジディビジョンでちょっとね、こう壁に隠れるっていう癖つけといてよかった。まあどっちみち一発当たったらもう終わりなんでね。さあ最後大爆発成功じゃないか。打ち終わった。よし、あー、銃はくれないのかな。ちょっとね、回復アイテム落ちてないかな。あ、あったあったあった、ゴロゴロ落ちてた。よしよしよし、さあエレベーター乗ろう、戻ろう、もう戻りたい。まず冷却装置がという感じだね。平然とね、この主人公普通に敵倒してるけど、ここはつなげて終わり。ネッサいるじゃん、後ろからこんにちは。おい、ミス、やべえな。マジか、急に侵入してきたの。ちょっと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 、違う、こっち、よし、後ろで、いや、なんか今変な声したね。はい、カモ、やばいね、味方のライフが。永遠と出てくんじゃね、もしかして。
かそんな感じだよね。よし入れない。さあ NSC の変換器を、ってことはどっちだ。変換室、できればちょっと落ち着いたいね。落ち着いた時に場所を特定して切り替えよくしたいんだけど、やっぱあっちか。こっちが来てないのか。開通させたことによって危ない。普通にボスっぽいのいるな。ネームドがいたね。そうか、これイベント戦か。ネームドはちょっとネームドが臭いね。でネームドじゃない方が撃ってくるか。さあ、なんか急に襲われてたね。でボスは部屋にロックかけて出てきてないっていうね。マジか。あのこいつお前逃げただよ。Back? Now? Oh man, Adi is going to be so pissed. Fruit feels a lot safer when you're around. I should be going. Try and stay alive. You got a lockdown to lift. さあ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 一旦ここで。はい、ということで一回切り替えんでね、ここで終わろうかなと思います。いやー気持ち悪かった、もうその一言に尽きる。はい、ということでここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録高評価もぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回会いましょう。ほんじゃまたな。